僕のふるさとは九州の佐賀県。今日は佐賀のすべてを伝えます。皆様、佐賀県民になったつもりでこの歌を聴いてください。佐賀県、今日も登下校する子供たちは歩きなのにヘルメット、車なんてめったに通らないのに蛍光テープをつけたヘルメット、クラスの半分以上が同じ床屋、そして残りの半分はお母さん。佐賀にも、やっと佐賀にも、あ、牛丼屋ができた。オレンジの看板だけど名前は吉田屋。マジでヤンキーがモテる、マジでキャミソールって何、マジでアリがでかい、なぜか知らないけれどもナタデココが今ブーム。松雪泰子も佐賀公表してね。あたたた佐賀、佐賀県。バスに乗って佐賀の県道を走ると一面田んぼだらけ、まるで弥生時代。建物といえば民家しかないから、バス停の名前が山下三地前。出かける時に鍵をかけるという習慣が佐賀にはない。なし。家族旅行から帰り玄関を開けると隣のおばちゃんが下着で寝てた。わっ。はそれぞれ素晴らしいキャッチコピーがあるんだ。埼玉の場合は彩の国埼玉、沖縄の場合は行こうよおいでよ沖縄、なのに佐賀の場合は佐賀を探そう、佐賀の人間とってもネガティブラ。マキセリホモサガやっぱ公表してね。 SAGA サガ、 SAGA サガ、 江頭もサガ公表するな。 SAGA、 SAGA をもサガけ、 SAGA サガ、 これが悲しいサガ。